あなたったら、どれだけお酒を飲んだのよ。自分の娘のこともわからなくなったの？これも、姉の力。私を娘だと思ってる。さあ、シーリン。あなたのためにケーキを用意したの。ケーキ？お母さんが生きてた頃、一回だけ食べたのを覚えてる。この味、おいしい。あの頃、食べた味だ。困ったわ。私の娘は何を着ても似合っちゃう。全部買っちゃおうかしら。じゃあこれは。あら、さすが私の娘、センスがいいわ。この服を着たあなたは世界一可愛い女の子よ。さあ、お母さんに抱きしめさせて。待って、ダメ。抱きしめないで。抱きしめられたくない。爆発？ふん、こんなガラス片にやられるわけがない。シーリン、危ない。何してるの？怖がらないで。お母さんが守ってあげるから。お母さんはここにいるから、そばにいるから。イヒリベディ、シーリン。お母さん。嘘つき。お前は嘘つきだ。娘じゃないのはとっくに知ってるんでしょ。よくも私を騙したな。シーリン、聞いて。お前の目的も私を殺すことだ。他の人と同じ嘘つきだ。大嘘つき。私は死んだの？何も感じない。感じるのは寒さだけ。最後まで私は一人ぼっち。お母さん、寒いよ。お母さん。大丈夫、シーリン。もう大丈夫よ、シーリン。かわいそうな子。私はあなたを騙そうなんて一度も思ってないわ。元凶の中であなたの孤独と苦しみを見せてもらった。私は本当にあなたのお母さんになりたい。あなたの失ったものをもう一度与えてあげたいと思った。でもあの時、私は何も変えられなかった。少なくともあなたの人生の最後に、このぬくもりをあなたにあげたいわ、シーリン。イヒリベディ。